猫始めました。第3話。こうやって逃げる煮干しをえいって捕まえるんだよ。これ楽しいの？いや、猫には楽しいのかもだけど、逃げる煮干しってなんだよ。俺男子高校生だし、訳あって今は猫だけど。ほら、猫ちゃんもやってみて。あいよ。肉球でスマホできんじゃん。わあ、上手。しばらく遊んでてね。俺実はしんどいんだわ。だるいし、熱っぽいし、なんかやばい病気じゃね、これ。お、これかな。俺死ぬの？何、俺人間で事故ってさらに猫で病気になって死ぬの？やばくね？やばいよ、猫ちゃん。俺の心の声聞こえてた。生徒手帳なくしちゃった。関係ねー。もう3回目だよ、やばいよ。なくしすぎだろ。ん、生徒手帳ってこの前俺がドアのポストに届けたよな。アルちゃん、ポストチェックしろよ。おい、手帳あるぞ。お外は後でね。いや、だから、ここにあるんだって。え、猫ちゃん大丈夫？うん、俺の手細すぎてびっくりしたわ。でも手帳見つかってよかった。そうだね。うん、ちょっと前にね、私も生徒手帳拾ったんだけど、猫ちゃんその時もあったよね。おお、不思議な猫ちゃん、また会えて嬉しいな。そっか、チカちゃんとこの猫は前から知り合いだったのかな。もし死んじゃったらチカちゃん悲しむだろうな。あ、そうだ、病院行ってみてもらえば死ななくて済むかもしんねえじゃん。猫ちゃん、猫ちゃん、病院もうすぐだからね。さすがだぜ、俺の迫真の演技。でもチカちゃん落ち着いて、俺マジで死ぬから。やっべえ、ほら、なんか天国の門みたいなやつ見えてきたじゃん。違うわ、これ病院、人間の方の病院ってややこしいわ。ん、あ、俺だよな、あれ。でも俺は今猫だし、じゃああいつは誰だ。とにかくちゃんと確かめねえと。でも今は無理だ。チャンスは動物病院、決死の脱走計画だぜ。脱走のチャンスはあのドアが開いた時。早く早く、体温測りますね。今だ。え、おい待てよ、猫の体温ってお前そこで測んの？そこで？あんな体験俺したくなかったよ。なんかもう元気ねえよ。大丈夫？ごめんね、新しいお家で緊張してたんだね。あ、何のこと？猫ちゃん寝不足だったんだって。病気じゃねえのかよ。猫って1日14時間くらい寝るんだね。寝すぎだろ猫、マジかよ。結局確かめに行けなかったじゃん。あいつ、なんだよ。ああ、もうこういう時は食って寝る。おやすみ、にゃお。